こんにちは、ハッセルです。ご視聴ありがとうございます。私はですね、この瓶に小銭を貯めてるんですが、ちょっと変わったものを見つけました。ちょっと見せしますね。これですね、これ昔の50円玉です。もう1枚ありますね。これ今の50円と比べるとはるかに大きいの分かりますでしょうか。昔はですね、こういう50円が使われてたんですよね。これ当然今古銭って言いまして、ちょっと価値があります。どれぐらい価値があるかちょっとですね、検証してみたいと思います。この50円どれぐらい価値があるかと言いますと、今はですね、500円、10倍の1000円分の価値があるようです。